ようこそ。ねえね。 かしこまりました。ユリア、フォーエバーラブです。 ようこそ。どうも。ねえねえ。どうも。かしこまりました。 首都オンザビーチです。 どうも。
さ。あの、かしこまりました。くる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 やあ。すいません。満腹。ちょっと音が出るように改造してもらえねえかな。Thank you.
やあ。ようこそ。やあ。かしこまりました。くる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 Oh!
え？しょうがねえな。
やあ。すみません。ですよ。おい、逃がさねえぜ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとう。いらっしゃいませ。ありがとう。
正義。死ね。死ね。死ね。うわ。
の？え？いや、
え？
仕事仕事。これでしばらく持つ。うまいな。ようこそ。かしこまりました。グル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 いや。ああ。
何？あんた、勘弁してくれよ。俺の素性がバレちまったらエデンにいられなくなっちまう。最近になってやっと誠実な仕事ぶりが認められて親方に評価され始めたってところなのに。すまん。まあいいや。それで強豪軍が何だって？強豪軍が今どこにいるか、何か知っていることはないか？それを知ってどうするつもりだ？強豪に会いに行く。本気か？ああ。そういやあんたは強豪軍を撃退した男だったな。エデンの平和のためにってことだな。分かったよ。強豪軍ってのはずっと移動してるんだ。少なくとも俺は根城みたいな場所に行ったことがねえ。次から次へと移動してしばらく荒野のど真ん中で駐留するんだ。それが辛くて強豪軍を抜けたってのもあるんだけどよ。偉くなったらそのうちいい場所に連れて行ってくれるんじゃないかって期待して頑張ったんだけどな。結局ずっと荒野暮らしだったよ。エデンが解放されて本当助かったぜ。知っているのはそれだけか？慌てるんじゃねえよ。ここからが耳寄りの情報だ。強豪軍はとどまる場所をある男の助言で決めているって噂を聞いたことがあるぜ。誰だ？荒野の賢者って呼ばれてるジジイらしい。何者かは知らねえが、その男が陣に来るとその日のうちに必ず移動の指令が下るらしいんだ。その男はどこにいる？確かエデンの南の岩山だと聞いたが、どの岩山かは分からねえ。まあ俺が知ってるのはこのぐらいだ。くれぐれも親方には俺の過去は黙っててくれよ。はあ。
Oh, my God.
消えた？あっ！あっ！北斗、総改札。残骸剣3秒後、貴様は死ぬ。残山両山派。
制するは制する。お前はもう死んだ。お、
でしばらく持つ。ようこそ。ねえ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 、かしこまりました。どうぞ。何これ。ようこそ。くそ。かしこまりました。くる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 。ありがとう。そう。
う気だな。格闘に好評がいい。
大剣。三秒後に貴様は死ぬ。
きやがる。あんたが荒野の賢者だな。ふん、なんじゃその恥ずかしい二つ名は。まあ京軍の下っ端がわしをそう呼んでおるのは知っておる。でわしをその名で呼ぶということは、お前は京軍の人間なのか。いや、京王名代を探している。ほう、ずいぶん物知りだな。無視してやろうかと思ったが、お前に興味が湧いたぞ。時間がない、早く京軍の居場所を教えてくれ。おい先短いわしに時間がないとはよく言うわ。まあもうすぐ全員死ぬかもしれんけどな。時間がなくて今日に会いたいということはスフィアシティの話だな。はあ、残念だが京王軍の居場所は知らん。あんた、理由は簡単。わしは常に名代様に呼ばれて陣に行っているからだ。どういうことだ。わしはな、
もともとはエデンでナダイ様に仕えておったのだ。今もその関係は変わらぬ。わしはナダイ様のもう一つの目、ナダイ様と一緒にスフィアシティを監視しておるものだ。ナダイ様がお望みの時にわしが見たスフィアシティの様子を話しに行っていただけ。それだけじゃ。そうか。まあ待て、一つだけ良いことを教えてやろう。最近ナダイ様に呼ばれることが減ってな。もしかするとずっと近くで見ておられるのかもしれん。あるいは最近足腰が弱っておるわしに気を使って他のところからスフィアシティの情報を得ている可能性もある。何にせよ様々なところへ行き、多くの人に耳を傾け、その話を紡げば真実が見えるやもしれぬ。